I totally did not expect to record today because apparently it has voice lines. So fuck me. こんにちは。レグザー町へようこそ。依頼任務に興味はありませんか？手間をかけずに立ってるだけで楽にモラがもらえる依頼ってないか？オイラたち、そういうのにすっごく興味があるんだけど。そのような依頼は今のところありませんが、こちらに比較的簡単な住民リクエストがありますよ。報酬は一軒あたり数万モラになります。うん、数万モラか、ちょっと物足りない気がするな。そうだな、エフェンディさん、もっと報酬の多い依頼ってないか？そういった依頼がお望みですか。そうですね、最近スパンタマット学院が地脈調査プロジェクトを立ち上げて優勝で志願者を募集しています。スパンタマット学院には地脈研究を専門とする学者が多く、地脈データの需要も高いです。そういった理由から地脈異常を調査するために秘境に入ることがよくあります。ただ今の時期は学院の学生だけでは人手不足ということもあって、多くの志願者を募集せざるを得ないようです。彼らの報酬はとても高額な分、志願者に求める素質も厳しくなっています。どうです、興味はございますか？では募集要項を確認してみましょう。まずは1種類以上の武器を巧みに扱えるか。Am I actually proficient in all swords? You know, I'm a bullshit it. 素晴らしい。では、元素への理解はあるか、元素力が扱えるか。Well, this is obvious. はい。旅人さんなら問題なさそうですね。こちらで登録しました。それでは後ほど、志願者の方に必要な物資と報酬を手配しておきます。Oh. 具体的な依頼内容はガフォーさんからお聞きください。ただ、あの方は本日重要な来客対応がありますので、おそらく教令員にはいらっしゃらないと思います。 I wonder why this event has voice lines. 来客対応の流れを考えると、今日は多分プスパカフェにいらっしゃるでしょう。来客の対応が終わった後にお話を聞きに行くのがよろしいかと。まったく、志願者を救護しているという話でしたのに、途中で来客対応に出向いてしまうとは、一体どれほど重要な人物なんでしょうか。 I wonder who it is. ここのコーヒーには詳しいのか。 Oh, nice sensor. Oh, God, she's already on skin. Jesus. ガフォー先輩。いえ、今は兄弟子として呼ぶより、ガフォー先生と言った方がいいかしら。私たち、もう古い付き合いでしょ。どうしてそう延々と他愛もない話をするの？昔話をしたかと思ったら、今度はコーヒーの話。何か言いたいことがあるなら、率直に言ってくれていいのよ。あの人がオイラたちの探してるガフォーさんだと思うけど、他の人と話してて取り込み中みたいだな。しょうがない、少し待つか。いや、別にこれといった事情などないんだ。ただ君が教令員を離れてからというもの、当初のプロジェクトと計画からは頼りになる人がいなくなってしまってね。Really? ライセン先生も君のことを大切な弟子としていつも評価していただけに、失望が大きかったみたいだ。My god, this sounds like the Once in the Arkham quest. Like they're trying to push Tinari to come for their project. And it's like, nope, don't give a shit. Bye bye. Lisa, 君が教令員を離れたことは本当にもったいないことだった。君ほどの才能と知恵を持つ者があのまま教令員に残っていれば、今ではハーバットの地位にいたかもしれないのに。Oh no, she's gonna call me Kawaika-chan. オイラの聞き間違いじゃないよな。あれってセピロス騎士団の図書館司書のリサさんじゃないか？リサさんがスメール教令院で勉強してたっていうのは聞いたことあるけど、それって昔のことだろ？どうしてリサさんが今ここにいるんだ？Oh, yeah, I wonder why. 私の予想が正しければ、
あなたは昔の話を持ち出してここに連れ戻そうとしているのかしら。聞いたところによれば、今はモンドのスピロス騎士団で図書館司書をしているそうじゃないか。僕から言わせてもらえば、とんだ役不足だよ。 Hey, don't judge. 自分の時間を浪費すべきじゃない。どうして司書なんていう小さなことに頭を使うんだ。君の時間はどう見ても貴重なものだというのに。 My god, just by that note, just by those words, so judgmental. 君が学院に戻ってきてくれるなら、すぐにでも君を責任者として迎えるプロジェクトが大量にあるだろう。今こそ学院は人を必要とし、重要なプロジェクトを、はあ、あれこれ言ったけど、結局は私をここに戻したいということね。ジュライセン先生もあなたがこんなことをするなんて思わなかったでしょう。いや、実は恩師も以前から君に戻ってきてもらって院内の仕事をしてほしいと考えているんだよ。ナイス。あら、そう？ガフォー先生、人を騙すのは良くないわよ。私がなぜたった2年在籍しただけで学院を離れたのか、あの先生はよく知っているはずだわ。だからそんなお願いをするなんてありえない。モンドの生活を捨ててソロン派学者の身分で教練院に戻る、知恵を求めるために必要な代償はもう自分では払えないわ。つまりもう私を連れ戻そうなんて思わないで。うわ、リサさんってソロン派の学者だったんだな。リサさんからそんな話聞いたことなかったぞ。 Yeah, I wonder why Lisa hasn't turned around and noticed Paimon's voice. それから司書はとても大事な仕事よ。時間を浪費しているなんて思っていないわ。知恵は世界の隅々にまで秘められている。一滴の中にある知識を軽んじてはならない。これは先生の口癖だった。優秀な学者は細部を見落とさないわ。ガフォー先輩、やっぱり昔と同じようにあなたのことは先輩と呼んでもいいかしら。さっきのあなた、言葉の細部を間違えていたわよ。それともう一つ見落としている細部があるわね。今この時二人の人物が私たちの話をこっそりと聞いているわ。 I mean, that's Lisa for you. しかも長いことね。そこの二人、私たちに何の用かしら。リサさん、こんにちは。Yeah, it has been a long time. ほら、言ったでしょ、やっぱりあなたたちだったのね。お久しぶりね、可愛い子ちゃんにパイモンちゃん。お二人はどういったご用件で。あれだ、オイラたちはスパタ、スパンタマット学院の地脈調査プロジェクトに参加するために来たんだ。さっきエフェンディさんのところで登録してきてな。地脈調査プロジェクト。可愛い子ちゃん、まさか教練院に入学したのかしら。 Hell no. そうそう、連絡員のエフェンディさんから学術プロジェクトの優勝志願者を募集してるって聞いて、ガフォーさんにどういう内容か聞きに来たんだ。優勝志願者を募集。ガフォー先輩、学院の内部はそんなに人が足りていないの？それとも外部の人間を必要とする計画でもあるのかしら。いやいや、これはあくまで通常の地脈監視プロジェクトにおいて必要なことで、全て安全基準にのっとっている。地脈のデータを集めるには大量の人手を割くしかない。こちらとしては君が戻ってきてくれて事務の一部でも手伝ってくれれば、こんな苦労しなくても済むんだがね。私の記憶では、地脈のデータを集めるには秘境の奥深くまで入らないといけないわ。その危険性は決して低くないはずよ。モンドを離れてから旅人とオイラはいろんな戦いを経験してきたんだ。だから秘境の探索なんてお手の物だぜ。あら、長いこと会っていなかった間に面白い経験をいっぱいしてきたみたいね。Just hope she doesn't die soon. だからリサさんは心配しなくても大丈夫だぞ。お二人ともプロジェクトに参加しに来たのでしたら、もう少し待っててください。リサとの話が終わるまで。
ラフォー先輩、残念だけど私はあなたの期待に応えることはできないわ。ほんの少しの挽回の余地もないと。 Don't try her, bitch。 あの時私は自分の考えを貫いて教練員に別れを告げた。このことを後悔はしていないし、これからも後悔することはないでしょうね。I bet if the traveler does some like puppy eye bullshit, she will just nosebleed. It's like, all right, I'll fucking do it. 長らく会っていなかったから気が変わっていて違う反応が返ってくるかもしれないとも思ったが、リサ、君は昔と同じで相変わらず頑固なのだな。君がそのように言い切ったんだ。僕が無理に説得する必要もなくなった。なら、これ以上は邪魔しないでおこう。僕にはまだジムがたくさん残っているのでね。数日後の学院の会合でまた会おう。ええ、安心して、先輩。学院の会合には時間通り出席するから。そちらの志願者のお二人は、時間が空いている時にマウティーマチューリンまで僕を探しに来てくれ。協力してほしい仕事がまだ残っているんでね。そうだ、最後にもう一つ。リサ、何かしら先輩。モンドでの生活が順調であることを祈ってるよ。ええ。さあ、かわいこちゃん、パイモンちゃん、説得が上手な人ももういなくなったし、腰を下ろしてお話ししましょう。ジーサス。Damn skin, Jesus. But I prefer Ayaka still. 教練員の内部でとんでもないことが起こっているみたいね。私の兄弟子も自分の前途のために奔走しているのよ。そうだ、どうしてリサさんがスメイルにいるんだ。騎士団の仕事はほっといて大丈夫なのか。ええ、ジンが私に長めの有給休暇をくれたの。せっかくのお休みだし、旅行でもしてリラックスするのもいいでしょ。あなたたちは聞いたことあるかわからないけど、私はかつてスメール教練員のスパンタマット学院で2年間勉強していたの。でも卒業した後は教練員に残らず、そのままモンドに戻って騎士団の図書館司書になったわ。つまりリサさんがスメールに来たのは、いろんなところを観光するためだけじゃなくて、昔の友達や先生と再会するためでもあるんだな。 Oh, what is this? I wonder why we get more Lisa lore right here. あら、そんなに気になるのかしら。そうね、とても昔のことだし、あなたたちになら言っても大丈夫ね。強いて言うのなら、理念が合わなかったからかしら。当時、教練院にいた頃の私は、ジュライセン先生に才能を買われて、教練員の核となるプロジェクトに数多く参加させてもらったわ。でもそういったプロジェクトのほとんどは失敗に終わったの。率直に言うと、超人的な知恵を得ようとして遠くに行き過ぎたのよ。失敗して当然だったわ。私はもうこのような狂ったことに巻き込まれたくないと思って、だから離れることを決めたの。さて、あなたたちなら分かってると思うけど、この秘密を知ったからには誰にも言わないことを約束してちょうだいね。Of course. いろいろあったんだな。だからたとえジュライセン先生が説得に来たとしても、私が教練員に戻ることはないわ。昼夜問わず実験に没頭する生活よりも、昼前の10時から仕事をして、毎日決まった時間にアフタヌーンティーをする生活の方が私には合っているもの。サナオール。やっぱりリサさんが図書館司書の仕事を選んだのは、面倒なことをしたくなかったからなんだな。仕事なんてそんな面倒なことはのんびりやった方がいいし、定期的に休暇を取るのもとても重要なことでしょ。はあ、でもスメールに到着してまだ間もないのに、ガフォー先輩に見つかっちゃったのよ。ガンダルバ村であの子を見に行く前にね。あ、Wait, you mean… 話し込んじゃったわね。You mean college? それであなたたちも、かわいこちゃんとパイモンちゃんはどうしてスメールに来たのかしら。 We were staying here.
そうだったの。神を超えたいと思うほど彼らがそうも執着していたなんて。私の知らないところであなたたちはまた何かに巻き込まれていたのね。でもこの規模の危機でも最後にはあなたたちが何事もなく解決してしまう。かわいこちゃん、あなたの能力は本当に計り知れないものね。I mean, こんな偉業を成し遂げた今のあなたにはまだやるべきことがいっぱい残っているんじゃないかしら。本当なら一緒にスメールを観光しようと思っていたのだけれど。We can go on there. What's wrong with that? 本当に惜しいわ。めったに会えないのに。あら、かわいこちゃんも私と一緒に観光がしたいということかしら。それならよかったわ。ここ数日はスメールして観光して、about that. 最後はガンドルバン村からリーウェを通ってモンドに戻るつもりよ。もしかしたらスメールシティやガンダルバー村で不意に会うかもしれないわね。あら、そう考えると予想もしていないところで偶然出会う方がロマンチックだわ。旅の雰囲気にもぴったり。Don't get my hopes excited now。ぜひ声をかけてね。そうじゃないとお姉さん寂しくなっちゃうわ。Okay, I feel awkward. Not gonna lie. Okay, no voice lines after that. Obtain outfit once I complete everything, and I'm just gonna record one part of this only. And fuck it, whatever. Come here, bitches. 逃げ道はあります。みんながそばにいる。どの目が出るかしら。ザコだ。やっと。だ。これで。死にたいようだ。さばきの雷、ここより。弱滅の時。ストップ。だ。セイ。逃げ道はあります。みんなは俺が守れ。終わりで撤収。もっと泣きわめて属性を見下ろさん。セイ。 Don't hide from me, motherfucker. Nahida in trial. I have to use her in trial because my Nahida isn't that built yet. Well, 手をつなぎましょう。これこそが知恵の伝道。歌よ認識となれ。さい。礼をわたまえる虫けらが。はっ。無我の境地。やっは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 っやっはっ。さばきの雷槌。全部丸見えね。私のお家にいらっしゃい。左右ルコン雨描きがたし。もっと泣きわめけ風よ。やっ。手をつなぎまし。見切りました。ここより弱滅の時。はっはっ。 Alright, this is my first time using Alhaitha because I don't have fucking him yetGonna be interesting. 知識はあなたにも。ソーランの憩い、頑張るよ。I have to use this. このダンスをあなたに。サンガン。挑戦。God no. これこそが知恵の伝道。闇の花が2枚を行くよ。それ覚えたわよ。理論の演劇。フッイエーボイ。 Wait, what? What? Wow. 安心してくれ、リサさん。私はもう元気になったから。旅人じゃないか。どうしてここに？Oh, wow.
可愛い子ちゃんはよくコレイちゃんの様子を見に来るのかしら。こいつはとても親切で、前にガンダルバー村でいろいろ助けてもらったんだ。この様子だとコレイちゃんはスメールで新しいお友達が何人かできたみたいね。しかも頑張って文字を勉強して、今は簡単な文章なら読めるようになったぞ。師匠とスメールのみんなには世話になりっぱなしだ。でもモンドの友達のことも忘れられないから、最近は時間を見つけてみんなに会いに行こうとも思ってるんだ。リサさん、みんなはどう？元気？アンバーは？ガイアは？チンは？カイア？ Out of all people, カイア？そう急がなくてもいいわよ、コレイちゃん。ゆっくり話してあげるから。ごめんなさいね、可愛い子ちゃん。少し時間をくれないかしら？コレイちゃんにモンドのことを話してあげたいの。OK。Oh, that's it. I'm gonna fit Lisa's event and Ayaka's event in the same one video. Ugh. I'm gonna change my party. And Inazuma Harem. Let's go. 旅人にパイモン、久しぶりだね。あいにく、シャブリオ様もお嬢様も、今日は公務があって屋敷にいらっしゃらないんだ。いや、今日はあいつらに会いに来たわけじゃないぞ。シャブ業が開催する演武伝心剣術大会について聞きに来たんだ。おや、もしかして大会に申し込みたいのかい？申し訳ないが、今回は希望者が多くてね。参加資格証は先週のうちに配布が終わってしまったんだ。ただ最後の模擬試合の観戦権であれば、なんとか入手できるかもしれない。 Well, we already have one. いやいや、誤解だぞ。実は今日たまたま参加証を一つ手に入れたんだけど、まだ参加するか迷ってて、だからここに聞きに来たんだ。でも今の話を聞く限り、この大会ってかなり人気みたいだな。はあ、Paimon actually doing some logical thinking right there. ああ、演武伝心はもともと稲妻の歴史ある剣術大会でね。ほう。参加することは武人にとって自身の実力を測る絶好の機会で、そして栄誉でもあるんだ。Isn't that... しかも将軍様はこれを機に、より多くの人に剣術の魅力を知ってもらおうと、今大会では新たな要素を取り入れた。町民たちもみんな興味を持っている。旅人、参加証を持っているのなら大会に参加してみたらどうだい？せっかくの機会だしね。What the hell? What is this choice? We have the ticket, but we're not gonna do it. I came here to visit Ayaka and get them primos, goddammit. おっと、そうだ。今日初めて演武伝心のことを聞いたのなら、まだ知らないと思うけど、お嬢様は滅多にない機会だっていうのに何をためらってるんだ。演武伝心に参加できることを誇りに思わないのなら、参加証を持ってる必要もないだろう。それを欲しがってる奴は大勢いるっていうのにな。ヒロタツ、口を慎め。客人に対する口の聞き方じゃないぞ。What is a bushi? まだだめさん。別に彼らを侮辱してるわけじゃない。むしろこの旅人のお手並みを拝見したいと思ってるんだ。神里屋敷の者であれば全員君の名を知ってる。お嬢様も君のことを高く買っていてな、さぞかし立派な英傑だと思っていたんだが、うん、見たところ大したことなさそうじゃないか。気迫も感じないし、剣の腕もおそらく平凡なもんだろう。でなきゃとっくに参加を決めてるはずだ。言葉が過ぎるぞ、広達。旅人は武家の出身ではない。考え方も違うだろう。それに気迫や剣術の腕は必ずしも試合でしか見られないものじゃない。Actually, I think I'm gonna pipe up just because I wanna see Ayaka. なんなんだ。今日出会ったやつらはどいつもこいつも口が悪いな。はっ。お腹が空くこと以外でオイラが一番嫌なのは、知りもしないやつに旅人のことを軽く見られることだぞ。でもお前のことをよく知らないのに気迫も腕もないだなんて、おいらさすがに頭にくるぞ。
Paimon. We already known him for like a year. It's been a year since Inazuma went out. Well, more than that, apparently. Give him the slack. No, do not. お前は見る目なし野郎だ。減らず口を。 腕前は口先だけで証明できるもんじゃない。このヒロタスは正真正銘の武人だ。ホラを吹いて名声を得ようなんてことはせん。じゃあな、俺はこれで失礼させてもらう。This what? Why is people trying to gaslight me? 旅人、本当に申し訳ない。ヒロタスは思ったことを何でも口にする人なんだ。 あのヒロタツってやつにお前の腕を見せてやろうぜ。開催は2日後で、会場は離島だ。さっき伝えそびれたけど、今日お嬢様は離島へ向かい、柊木千里様とこの大会について打ち合わせをする予定になっている。そうだったのか。なら離島へ行って綾香に会いに行こうぜ。ちょうど演武電信についてもっと聞きたかったからな。I guess so. Oh shit. We're gonna meet for Ayaka. Ayaka, Sato. 旅人さんにパイモンさん、お久しぶりです。最近はイナズマにいらしたのですね。実は演舞伝説の大会に参加することになった。Ayakaが離島で準備してるって聞いたから、様子は見に来たぜ。ちょうど。 紳士代行のお仕事の話が終わって、旅人さんなら演武伝信に興味を持つんじゃないかと話していたんです。そこにあなたが現れるなんて、なんとも奇遇ですね。紳士代行？なんだそれ。 I know, I don't know. 知らないのですか？彩香さんの手紙を読んで稲妻に戻られたのでは？え Did we even have one? ん？手紙？何の手紙だ？いや、あ、いいえ、気にしないでください。パイモンさん、紳士代行について知りたいのですよね。あやかAXAther from Sarge is like、そう、それって何なんだ？紳士代行は演武伝信の特殊な役割の一つです。 これについて説明するには、この大会の由来も話さなければなりません。演武伝信は稲妻の古き伝説から始まりました。伝説によると、遥か昔、稲妻で剣術を極めた武人は将軍様と謁見ができ、手合わせをする栄誉を得られたといいます。Well, we already did that like a couple of times already. That's what I'm saying, the weeklies. しかし、将軍様の実力はあまりにも人間を凌駕したものです。直接武人と勝負すれば勝敗は一瞬で消してしまいます。そこで将軍様は自身の眷属を武人を導く使者として使わせました。その手合わせで使者は武人を援護し、二人で将軍様と戦ったのです。 将軍様は演武という形で自らの技と稲妻を守る意志を民に伝えたことから、この大会は演武伝信と呼ばれるようになりました。その後、演武伝信の伝説は剣術大会へと姿を変えます。神が技を授ける手合わせも大会の最後に行われる模擬試合となりました。これを通じて、 後世の人々は演武伝信の由来や武芸に込められた意義を理解するのです。大事な演目みたいだな。そうですね。模擬試合では将軍様が自ら参加することはありません。しかしながら、神の威厳を示すため特別な使者を使わし、自身に代わって参加させます。武人役を演じるのはもちろん大会の優勝者です。
神の眷属役は官僚出身の剣士が演じます。そしてこの役割を紳士代行と呼ぶのです。今回、うん、私が紳士代行を務めさせていただくことになりました。ええ、そうだったのか。あやか、この大会が人気な理由がやっぱりだったぞ。 Oh God, this will be... あやかは稲妻の人たちの間で大人気だもんな。そうですね。白鷺の姫君は祭祀などの儀式に出席はしますが、その優れた剣術を間近で見る機会はそうありませんから。大衆向けの大会を開催するには影響力のある方に広報大使になっていただかないと、と将軍様はおっしゃいました。ですから紳士代行の役割が務まる人は、そこが綾香さん以外いません。あ、こちらは八重堂の小野寺さんです。 Oh, I remember him. 様々な祭祀の企画を担当していて、yeah. 私たちの助っ人でもあります。綾香さんに紳士代行を担当してもらうのも彼の提案です。他にも対象者の拡大や話題作りの面で彼は様々な提案をしてくれました。大会の人気を一気に高めてくれたのでとても助かっています。お、これぞプロってやつだな。でもその案って具体的に何をしたんだ？もう少し詳しく知りたいぞ。対象者の拡大というのはより多くの人に大会に参加してもらうことです。今まで演武伝心の参加者は稲妻の剣術流派に属する人でなければいけませんでした。しかし今回は国籍や身分を問わず武芸の心得さえあれば誰でも参加できます。また試合で使用する武器も片手剣だけではなく近接武器で長さと重さが大会の基準を満たしたものであれば問題ありません。それから話題作りについて、私個人の経験で一番有効的な方法は投票を行うことです。はい、紳士代行は模擬試合で華麗な服を身にまといます。以前は将軍様が衣装を指定していましたが、今回は将軍様の許可を得て選択権を観客に委ねました。皆さんは春王や秋王など好きの風物詩をなぞらえた衣装の中から選んで投票します。上里さんには最も票を得た衣装で模擬試合に参加していただく予定です。投票は大会当日から始まりますが、うちの使用人たちは衣装がどういったものになるのかもう話し合っているんですよ。上里さんが紳士代行を務めることに応じてくれたおかげでこれらの案は成立しました。もちろん上里さんにとってこれはかなりの重圧であると理解してはいますが。お気になさらないでください。剣術の普及に役立てるのなら私にとっても光栄なことです。それに小野寺さんが大会のために力を尽くしてくれていることは誰もが認めていますから。そんな褒めすぎですよ。さて皆さん、私はこれから帰って投票の準備をしますのでお先に失礼します。お、オッケー。旅人さんにパイモンさん、せっかく来てくださったのですし、ここの環境に慣れていただくためにも千里さんと一緒に会場までご案内しますね。やった、早速行こうぜ。Yeah, I want to see where it is. Over there? Do we go inside there? Okay. 立派な会場だな。本国観察にこんなところがあるなんて知らなかったぞ。ここは勘定奉行の室内訓練場です。今回は千里さんのおかげでこの会場を借りることができました。お気になさらないでください、彩香さん。お役に立てて私も嬉しいです。佐藤、あれはなんだ？ん？あ、あれですか？旅人さん、あの、少しよろしいですか？I'm gonna love this. どこから話せばよいのでしょう？ Start by explaining the later. Letter. やはりあなたの目はごまかせませんね。実は
紳士代行を担当してもらいたいという話をいただいたとき、本当は少し不安だったのです。小さい頃から公の場に顔を出してきたとはいえ、剣術大会の広報大使として、しかも華麗な衣装を着て演舞に参加することは、これが初めてです。過去に紳士代行を担当してきた方はどなたも稲妻の官僚で剣術に精通しているお方でした。その方々と比べて私はまだまだ未熟だと思っています。 What the fuck do you mean? You're one of my best DPS ever. I even got you your weapon. What are you so afraid of? この役割をちゃんと果たせるかが心配で、だから手紙を書いてあなたの意見を聞こうと思ったのです。 We're friends? Nah, I ain't gonna say that. はい、承知しております。しかしだからこそあの手紙を出さなかったのかもしれません。今まで何度も助けていただいて、悩みもたくさん聞いていただきました。でもいつもあなたばかりに頼っていたら、まるで負けたような気がするのです。 Why? You want to be my equal? 友達なのにおかしな考え方でしょ。 Definitely not. ありがとうございます。でも今日あなたも大会に参加することを聞いてとても嬉しく思っています。ほう、あやかって、あれ、二人とも何話してたんだ。旅人さんが大会に出ると聞いて嬉しいと話していたのです。彼の稲妻での人望をもってすれば、大会の知名度もますます上がるでしょう。 Definitely. こいつが出れば絶対いい試合になると思うぞ。パイモンの言う通りですね。私もあなたのご活躍を楽しみにしています。 OK. I'm actually the two of you, two of us, Aether and Ayaka. もう遅いので、oh. 私と千里さんはお先に失礼いたします。お二人ともここ2日はゆっくり休んでください。うん、また大会当日にお会いしましょう。おう、あやか、ちさと、また大会当日にな。うん、さて、見ろ、あやかとちさとがいるぞ。お、yeah. 旅人さん、パイモンさん、来てくれましたか。昨夜はゆっくり休めましたか。 I was actually too excited. I didn't get much sleep. とはいえ、いつもの余裕ある表情ですね。試合前に最善の状態を保つのは大事なことだからな。今回の試合は絶対に勝つぞ。皆さん調子良さそうですね。今日の開幕試合もきっとうまくいくでしょう。そういえば、What? この2つの箱には投票用紙が入ってるのか。ベティ、はい、すでに手配は完了しました。左の箱にあるのが演武伝心の投票用紙で、右の箱はその他祭事用のものです。投票結果はあなたたちが3回目の試合に出る頃に発表されます。Okay. 旅人さんの実力をもってすれば3回目の試合まで生き残るのも容易なことでしょ。Oh, shucks. もちろんだぜ。 Hell yeah. 小野寺さん、演武伝心用の投票箱を運びますね。はい、okay. お願いします。そろそろ時間だ、準備して入場しようぜ。旅人さん、試合でいい成績を収められるように祈っています。 We will. では私と彩香さんは会場の観戦席から試合を見ていますね。また後でお会いしましょう。I'm motivated. I'm motivated. Wait, what the fuck is my weapon? Why is it the two star? And I have no elements. Let's see if I remember this. Because I actually did this with event before. Why are you bigger than me? Damn it.Oh, Jesus!
Why are you so big? And why am I so small? Yeah, that's a bit hard to read.表に差が開くとは。演武伝心のような稲妻ならではの試合なら絶対雅子さんの方が勝つと思ってたのに。予想通りの結果だ。オルツィ城事件簿は気鋭の人気作品だからな。物語も面白いし、挿絵のフォンテーヌ衣装も特徴的だ。それにオルツィ城の身分は神里家の御令嬢にふさわしいと思わないか。オルツィ城は強気でいたずら好きだし、神里家のお嬢様とは全然似ても似つかないけど、でもフォンテーヌ衣装を着る彼女を見れるのはなかなか新鮮でいいかもな。あれ？何言ってんだこいつら。なんか状況がいまいちわからないな。Yeah, me too. I don't know what the hell they're talking about. 掲示板を見てみろ。演武伝心の衣装の投票項目は、お願い、私の戦火宮司に、What? オルチ城事件簿。待て待て、この間言ってた投票って稲妻の四季の風物詩じゃなかったか。いつの間に娯楽小説の主人公の衣装になったんだよ。 Did Yaimiko do something about this? これはちゃんと聞かないとな。今すぐシャブ業へ行って彩香に聞いてみようぜ。 This is so weird. 申し訳ございません。投票用紙が入った2つの箱を取り違えてしまいました。小野寺さんが出張先から帰って気づいた時にはすでに結果が公表された後でして。はあ、機密漏洩を防ぐためにわざわざ投票用紙に題名を書かなかったことがかえってあだになってしまいましたか。え、嘘だろ。本当に演武伝心できる衣装の投票にこんな問題が起きてるなんて。旅人さん、パイモンさん、あなたたちも投票の結果をご存知のようですね。いや、おいらたちどころかここに来る途中みんなこの話題で持ちきりだったぞ。どうするつもりだ。神里さん、このような重大な失態を犯したのは私たちの責任です。今すぐもう一度投票を行い、その際にしっかりと説明します。いいえ、小野寺さん、少々お待ちください。まだ他の解決方法があるかもしれません。え、票を取り違えたことは私たち大会陣営しか知らないこと。一般の民衆は投票に問題があったことにまだ気づいていません。それに模擬試合で流行りの作品の衣装が出てくることについて特に不平や不満の声は上がっていませんでした。yeah, it would be quite difficult むしろ逆にそれに驚いて喜んでいるようです。大会の目的はより多くの人に試合に興味を持っていただくことである以上、この不手際がもたらした結果を失態のままにすべきではないでしょう。あやか、
それってつまり。So this is where the skin enters, huh? この結果を利用しましょう。最後の模擬試合で、私は投票結果の衣装を着て登場します。しかし、それではご迷惑をかけてしまいます。何しろ小説の登場人物の衣装は演舞の衣装のように戦闘のために設計されてはいません。大丈夫です。小説に登場したフォンテーヌ様式の衣装は複雑なものではありませんし、あまり影響はないと思います。普段の服装とは違いますが、慣れるように頑張ります。おお、平然としてるけど、なんだか迫力がひしひしと伝わってくるぞ。I think this is a two birds, one stone situation. She is solving the problem, but knowingly uses it to appeal to the trap. はい、わかりました。それでは、神里さんの提案でいきましょう。模擬試合で最大限の実力を発揮していただくために、読者用の行事の衣装をこの2日間で神里さんの体型に合わせて調整します。はい、お願いします。あやか、あやか、小説の登場人物の衣装を着て模擬試合に出るなんて本当に大丈夫なのか。オイラたちの前で無理してないよな。 My heart is racing. ご安心ください、無理はしていませんよ。それにちょっとだけ嬉しいんです。今まで華麗な衣装を着て舞台に上がることを考えると、動きが綺麗かどうか、観客たちの期待に応えられるかどうかと、いろいろと心配してきました。しかし小説の登場人物の衣装であれば、そのように考える必要はありません。なぜなら作中の探偵のお嬢さんは我が道を行くいたずらっ子で有名ですから。これで模擬試合を見る皆様も伝統の形を新たな楽しみと共に味わえるでしょう。 That or she just wanna, you know, show off in front of Aether. いえ、これだけではありませんね。私は心の中でいつか普段とは違う姿になることをずっと望んでいたのかもしれません。旅人さん、知り合ったばかりの頃にあなたはこうおっしゃっていました。リーユエ、モンド、それぞれの国の服装には違った特徴があると。あの時の私は自分もこの異国様式を体験できる日が来るとは思いもしませんでした。でも今はかつて叶えられないと思っていた願いもこうしてすぐ届くところにあります。それにお母様も昔異国の服装に憧れていました。今回またお母様の願いを一つ叶えてあげられます。こう考えるとこの特別な衣装は確かに喜ばしいものと呼べるかもしれません。投票を取り違えはしたけど、結果的にいい方に転んだみたいだな。よし、問題も無事解決できたし、試合会場へ向かおうぜ。はい、旅人さんの実力を信じています。小野寺さんと服の採寸を済ませたら会場へ行ってあなたたちの試合を見に行きますね。That's so cute. I imagine him just summoning the fucking thing early on. I would be so pissed. この旅はここまでだ。Oh.Really, bruh? Come on. Bitch. Oh, you fucking bitch. You really delayed that animation of yours. Yeah.
Oh, come on, really? Wait. What the fuck? You're back, you little shit. I didn't think I would see you here. Of course I can damage him. Oh god. God damn it. Electro Shao right here. Fucking Electro Shao. Get the fuck out of here. I didn't even know he was supposed to do that. God, that was so long. Come here, little bitch. Do your buff, little bitch. Wow, really? Get this bitch. Eat this. Attack me, motherfucker. Come on, attack me! Yeah, you're dead. Onushi no buge wa taishita mono da. Kono shoubu, sessha no make de gozaru. Hey, he's actually a good guy. Hey, you have a nice voice. Minasan, te ni ase o nigiru issen o hete, tsui ni konkai no Enbudenshin Kenjutsu Daikai no yūshousha ga tanjou shimashita. Tabibito no yūshou desu. Ashita wa 大会最後の模擬試合が開催されます。旅人と神様さんは共に将軍様の特使である人形カラクリ剣士マグー剣豪と戦います。マグー剣豪、皆さんまたお会いしましょう。は、旅人さん、素晴らしい試合でしたね。ウェイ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 、おめでとうございます。旅人さん、優勝したのは名実ともなった結果でしょう。でも明日戦うマグー剣豪ってやつ、以前ヤシオリ島の外れであったのと名前が似てるな。なんだか手ごわそうだぞ。Wait a minute. I thought we're gonna fight Ayaka. 心配いりません。特使の実力は相当なものですが、明日の試合では神の実の使用が禁じられていません。私たちは多少主導権を握れると思います。それに。相手の出方に応じて隙を伺えば反撃する機会はきっとあります。彩香がそう言うならオイラもなんだか安心してきたぞ。もちろん最終的に勝てるかどうか私も確信ありません。しかし全力で戦わなければ観客たちに最高の試合をお届けすることはできないでしょう。 We can win, 彩香。お二人とも張り切っていますね。今晩はちゃんと休んで英気を養っておいてください。うん、明日目が覚めたら彩香の新衣装を見られるな。フォンテーヌの服を着た彩香か。I know. 楽しみだ。 I know. I'm excited as well. それは、 Do you want me to pick? Oh my god, this are the pink lights. I gotta check. どうして旅人さんまで。いいじゃないですか。お二人の期待に応えてあげましょう。私も明日用事さえなければ一緒に見に行きたかったのですが。え、わかりました。では約束です。明日の朝神里屋敷でお待ちしております。
Oh my god. そろそろ時間だ。早く神里屋敷に行って、あやかを迎えに行こうぜ。待ちに待った、あやかの演舞服姿だ。I know, I'm excited. Wait, actually, I have to change my party. It's gonna be these two. ふ人とも来たか。いえ、ひろたつかよ。おい。先日の試合で旅人はもうお前に勝ったんだ。それに優勝したし、もう言うことないだろ。安心してくれ。今日は困らせに来たわけじゃなく、謝りに来たんだ。旅人、先日の試合は見事だった。君は剣術に精通している。技の出し方もキレはあるが、威圧感がなく品格をうかがえるものだ。この前は君のことを軽んじてしまった。無礼な態度をとって申し訳ない。許してくれ。 It's just Pamu who is angry. He didn't bother me. 二人はお嬢様を迎えに来たんだろう。お嬢様は室内で着付けをしていらっしゃる。もうすぐ出てくるはずだ。旅人、お嬢様が来る前にぶしつけなお願いがあるのだが、聞いてくれないか。お嬢様は我々家臣に今日の模擬試合について話さないんだ。だが最近はどんなに忙しくても夜になると必ず数時間剣術の鍛錬をなさっていた。お嬢様はいつも真面目だ。今日はあくまで模擬試合であって勝たなくてもいい。とはいえお嬢様の性格だ。絶対に全力を出して我を忘れるまで戦うだろう。家臣である俺はもちろんお嬢様の実力を信じている。ただやはり試合ではお嬢様を援護し守ってほしい。 Of course. 旅人、お嬢様のこと頼んだぞ。あやかが出てきたぞ。かわいい。Oh my god. Oh my god.She looks wonderful. She looks wonderful. I know. I'm gonna take my time enjoying this. その、どうしたのでしょうか。お二人とも黙ってしまって。She's so cute. この衣装、おかしいのでしょうか。綺麗だね。Oh my god. そうだな。それによく見るとスカートに神里家の椿紋まで刺繍してあるぞ。おお。これは小野寺さんがここ数日で急いでこしらえてくれたものでして、観客たちの投票用紙に書かれた意見をもとに追加したそうです。この衣装はぴったりと体に合うよう調整されていて、動きも思ったより不自由はありません。ジーズ。みんなも彩香の姿を見たらきっと驚くだろうな。 No! No! She's mine! I mean, for Aether's word. パイモンさん、ありがとうございます。旅人さん、準備が整いましたので会場へ向かいましょう。お嬢様、旅人、行ってらっしゃい。模擬試合がうまくいくように祈っている。My god, it's just like a couple fighting together. I'm very ready. 見ろ、神里家のお嬢様と旅人が来たぞ。 She looks so wonderful. I love it. 小説の挿絵で、あの衣装は見たことあるけど、神里家のお嬢様が着ると、また特別な雰囲気があるわね。朝一で並んで最前列の席を取った甲斐があった。今日の試合はきっと素晴らしいものになるはずだ。わあ、やっぱ彩香が出てくるとみんなの注目の的になっちゃうんだな。皆さん、どうかお静かに。演武伝心の模擬試合が間もなく開始します。案内に従って入場していただき、ご着席ください。神里さん、旅人、お二人も一緒にご入場を。旅人さん、
準備はできていますか? I'm ready, boy. I mean, waifu. ええ。この後の戦い、よろしくお願いいたします。Woo! Yeah, it will only be two of us. Bruh! That's a thumbnail. Oh! Oh! We're actually going electro! Okay! Wait, why can't...この威圧感、さすが将軍様が使わした特使ですね。でも私と旅人さんが手を組めば必ず勝利をつかみ取れます。さあ参りましょう。This is totally a date. TotallyOh shit! Jesus! My god! Yuki o mae! Sakura Kabuki! Oh, you know! God! Jesus Christ! Todoroki!Get him, Ayaka! Tabibito! Ayaka! Koko da! Subarashii shiai deshita. Kenjutsu no koto wa yoku wakarimasen kedo, kaijou no kinchou kan ni aterarete, imada ni shinzou ga dokidoki shiteimasu. Da na!敵が技を繰り出すたびにオイラビクビクしたぞ。でもお前たちまるで準備してたかのようにすぐ対応してたな。旅人、神里彩香、模擬試合の勝利見事だった。ウジョサラ、おめでとう。うわあ、サラ、お前も試合を見に来てたのか。ああ、将軍様の命でこの試合を見届けるために来たんだ。二人とも素晴らしい剣術を披露し、それに息も合っていた。観客たちに剣術の美を見せただけではなく、私も多くを勉強させてもらった。それほどでもありません。お前たちは大会の準備段階から駆け回り、そして今日演武伝心の大会を無事終了させた。全ては将軍様も見ていらっしゃる。これより天守閣に戻り、将軍様に今回の模擬試合のことをありのまま報告するつもりだ。では先に失礼させてもらう。OK。 ところで皆さん、これから予定はありますか？宇宙亭で打ち上げをするのはいかがでしょう？ああ、いいね。やったー。ここ最近毎日試合のことばっかりでゆっくりご飯を食べられなかったからな。うん、早く行こうぜ。あやか? What wrong? What wrong? 今になってようやく試合に勝った実感が湧いてきました。この試合で多くを勉強させてもらったと九条さんは言いましたが、実は私も同じ感想です。観客席にいた皆様は気づいていないかもしれません。ですが、何度も危険を乗り越えることができたのは、あなたがそばにいて敵の攻撃を引きつけてくれたからです。あなたがいなければ私一人では絶対に勝てませんでした。剣術の腕はまだまだあなたには及びませんね。ああ、Good heart to heart. そうですか。そんな風に言われると、今からでもあなたと手合わせをしたくなってきました。Flirt. 実を言うと、旅人さんと知り合って以来、ずっとあなたと
技を磨き合いたいと思っていたのです。This is flirting. 今日の模擬試合で、この願いは半分叶ったようなものでしたが。はい。でも、その前に、ちゃんと自分の剣をしっかり管理してくださいね。いつか私に盗まれたら、あなたの命も、私の手の中に落ちちゃいますから。Oh my god! That's flirting times 200! I catching Kokomi and Nilu are angry! ずっとこういうセリフを言ってみたかったんです。おかしかったでしょうか? No! Don't make it like it's a joke! Don't make it a joke! Make it a reality! おい!お前たちゆっくり歩いて、何内緒話してるんだ?いつかちゃんと試合をして、どちらの剣術の腕が上か決めようと話していたんです。Oh yeah, I thought we were gonna fight Ayaka. I thought that was the case. おお、Ayaka は剣術のことに対して真面目だな。でも、Ayaka と旅人は友達だろ?それでも試合するのか? Because she's asserting dominance.She loves a traveler, and she doesn't deny it. 友達だからこそ、常に切磋琢磨して励まし合うのです。へえ、確かにそれも一理あるな。旅人さん、先ほどの話は二人だけの秘密。Oh God.いいえ、行きましょう。Oh my god, I'm blushing like a motherfucker. I love this quest. This is in fact one of the best ones I ever had. Oh, it's just that really good, man. Alright. Bye.自分の力不足に気づけなかっただろう。What the fuck is that, Paimon?